どっちのが辛かったんですか？まあでもまあ記憶が最近だから今日かなそうか、そりゃそうなりますよね。なんだよね、5年以上前ですもんね。5年以上前にやった、まあ、あの時はマジで一番今までの企画で辛かったって言ってたじゃないですか、でもそれはもう忘れてるわけですよ。忘れてるから忘れてるから今回の企画をだって組んだわけです。そう忘れててもバカだよね忘れ一生やんねえあんな企画みたいな。いやねって言ってたのに普通に右苦しみますだ意味わかんない。ってもう忘れちゃってもう忘れてるもんちょっともうあったかくなってポカポカしてるからだって温泉出た後すぐにもう一回行ってくるかなって言ってましたもんね。早すぎバカ早すぎ